今シーズンから新たに焚き火ベースコッコで導入することに決めました焚き火一通り経験セット。この名前ちょっといまいちなんでもうちょっといい名前つけますけど、そういうやつですね。で何かというと、分かりますかね、この辺が枝です。木の枝で、枝も細いやつから中ぐらいのやつ、そしてそこそこ太いやつっていうのをですね、一通り入れてます。盛り合わせそれからこの辺にあるやつですね、これが杉なんですね。いわゆる針葉樹です。針葉樹の薪。それからこっちが奈良ですね、広葉樹の薪で、これプラス着火剤ほぐちにするものとしてですね、杉の枯れ葉をちょっとこれ一緒に巻けないんでセットして、それをですね宿泊いただくお客さんには最初からセットで提供するということにしました。なんでかっていうとね、やっぱ焚き火をする薪の種類とか、こんな風にしてこういうことをやるとこうなるんだみたいなことを一通り知っていただきたいんですよね。ということで、焚き付け、針葉樹、広葉樹と、そして着火剤になる杉パというものを用意しました。で、おのおのにですね、まず役割分担があると。ちょっとないですけど、杉の枯れ葉で着火して、でその後この焚き付け、細い方から順番に火を入れていって、でだんだんと中ぐらい太いに移していって、でその後針葉樹、燃えやすいのでね、針葉樹を使って火をさらに大きくして、でそこそこ火が大きくなってきたら広葉樹を入れて、これ燃えにくいけど日持ちがいいですね。なのでこれでしっかり火を育てて、あとは楽しんでもらうという、そういう順番なわけですね。でそれがね、初めて焚き火しに来るような人が結構多いですから、分かってる人はもうねそんな自分でやるんですけど、一通りこういうものがあって、例えば焚き付けっていうやつを燃やすとどんな風になるのかとか、これがあってこういう順番になるみたいなことも、なんか実際に自分が体験してみないとね分かんないじゃないですか。ということでですね、このなんちゃらセットをね導入します。でさらに言うとね、これでうちでやっぱり一番それをやってほしいなと思ってるのはね、この自然の木と枝ですね。もちろんこういうものを使うっていうのもいいんですけど、やっぱこの自然の木とか枝を拾ってきて、さらにこれのもっとぶっといやつを拾ってきて、それで焚き火をやるっていうのがね、やっぱり一番僕は楽しいんじゃないかなと思うんですよ。でなので、そうか、違いが分かって、これ今度このぐらいのやつがいるんだなとかってもし思ってね、で今度は意外にこれだけでやるとかで、こういうものをね用意しようと思ったら、実は近所の公園とかでも落ちたりするんですよ。なので今度ご自分でどっかキャンプ場で行かれるときは、自分で公園で拾ってね、で持ってってもらうとか、なんかそういうことにもつながっていくので、そうするとね、その辺に落ちてる枝がね、もうね宝物に見えてくるわけですよ。はい。これ匂うとね、木によっていろいろ匂いも違ったりして、これもね、これはこれでね、なんかちょっとマニアックですけど楽しかったりするんですね。ということで、今シーズンからこの焚き火の薪一通り、とりあえず全て分かるセットを、導入しますよと、そんな話をですね今日はさせていただきました。なんか分からないこととかも含めてね、なんか質問とかもあれば感想コメントしてください。じゃあまたよろしくお願いします。